はい、皆さんこんにちは。ミナです。タカです。エッジブログです。今日はタイトルにもある通りにお互いにいろんな溜まってきた不満を言い合いしたいと思います。イエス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 ってやってる。溜まってきてますよ。嘘。もう今8年間一緒に暮らして、はい、2015年からですから9年目突入ぐらいの勢いになってきましたが、はい、お互いに不満が溜まっております。特に私の方ね。特に私ですね。何を俺に不満を溜めることはないと思いますよ。ありますよ、ありますよ。それは日本人あるあるのことだかもしれないし、タカだからこそなこともあるかもしれないですね。なので今日はお互いに不満をメモしてきましたね。何個あるの？4つ。7つえ7つもあるの？じゃあ俺もあと3つ加えようかな。私と一緒にいて幸せだからないでしょ。昨日すごい考えてたけど出てこなかったからね。重たいのが4つあります。重たいの？うん、もちろん。私軽いのしか出てな出してないよ。もちろん俺には不満ないからね。パーフェクトな旦那だからね。では早速1個ずついきましょうか、はい、ゴミについてです。ゴミ？はい、いいタイミングで2人ともゴミは捨てに行くんだけど、月曜日はタカが捨てに行って、じゃあ私は木曜日に捨てに行くみたいな感じはやってるんだけど、うん、なんで、うん、ゴミを捨てた後にゴミ袋を設置できないの？そんな難しいことじゃないよ。なるほどね。永遠についてません。私は設置しなければついてないし、タカがこうキッチンに小さいゴミの山を作り始めるよ。ゴミ袋ないからね、ここに。だからレナの、それはレナの仕事だから。ゴミ箱にゴミ袋をセットするっていうのはレナの仕事だから。で、私たちは一つのゴミ箱だけじゃなくて、もう各部屋に一つ二つぐらいのゴミ箱がある。6個ぐらいありますね、家の中に。 それはタカがゴミ箱が好きだから。でもゴミ箱を設置するのが好きじゃない。大変だよね。大変じゃない。だから大変じゃないなら、レナさんお願いします。俺にとっては大変だから。No! Oh my god! Oh my god! じゃあいいじゃん、半分ずつにしようか。3個セットして、レナが3個、俺も3個で、場所決めていけばいいんじゃない。ここのゴミ箱は俺がセットとか。解決しました、皆さん。もう1個いきますか、連続で。はい。不満が止まらないようですよ。そう、多分夫婦あるあるのことだと思うけど、うん、エアコンが温度が合わない、夏に特にはイライラすることです。イライラしてますか？じゃあイライラしてますよ。風邪をひいてますよ。すごい寒いんですよ。俺は23度とかに設定したい派。私25歩5歩25歩歩くの。すごいんだね。私25度に設定したいんです。だから2度の差があるからね。2度の差で私は家の中で上着が必要になってくるということだよ。 T シャツで耐えられない。皆さんどうですか、夫婦生活してて男女の差でエアコン喧嘩したりしますか？女性の方が寒がりなのかな、なるべく温度を上げておきたいのかな。そうそう、まあ、体冷えると良くないしね。そう、まあ、男性はバカだからガンガンに冷やして、でその上でちょっと布団くるまるとかね。男性が筋肉が多いとか、うん、わかんない、全部になってきたかもしれないし。基礎代謝が高いから気温が高いかもね、体温が。そう、でもさ、よく考えてみるとさ、うん、暑いのはさ、もう脱ぐしかないじゃん。すっぽんぽんでさ座ってても暑ければ温度を下げるしかないじゃん。オーイエス。オーイエス。スパファンで仕事して。でもさ、寒いのはさ着ればいいじゃん。だからどっちに合わせるかっていうと、まあ寒い方に気温を合わせて、寒いなって感じる人は上着とかカーディガンを着るっていうのがいいんじゃない。だって暑い人はもうしょうがないの、もう水浴びながらじゃあ仕事するよ。こう霧吹きでプシュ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 、ミーティングでカメラオンになった瞬間俺クビになるよ。ガーンってなるよ。こいつすっぽんぽんじゃねえか。まあこれは永遠のテーマですね。そう、あれ永遠に解決しない。エアコンの温度。ただ私たちは1年前に引っ越してから、うん、それ仕事部屋が、うん、そう別になったから。ちなみにここ俺の仕事部屋で、レナは1個隣の部屋に仕事部屋があるから、うん、確かに俺レナの部屋入るとサウナみたいだもんね。28度までは全然 OK。 29度になったらちょっとだけエアコンをつけて30分後にまた消す。もう俺には考えられない。サウナの中に入って仕事してるみたいな感じだよ。で今ちなみにレナの部屋に入るっていう話したじゃん。これ次の僕の不満につながるんですけど、はい、よろしいですか。はい、どうぞ。レナの部屋に入るたびにレナ所長いつも携帯のゲームしております。仕事しておらず携帯のゲームしております。タカが気づいてないのが、私はここの部屋に入ってくるときに、うん、タカがいつも YouTube を見てます。お互い仕事してないじゃん。
よく生活できてますね。ねよくお金稼いでますね、ちゃんと。そうそうそう。でもレナは本当に一日中ゲームしてる。だって見てみ、本当に一日中 YouTube を見てる。まあ YouTuber ですからね。研究しなきゃいけないから YouTube で。ああ、いやそれはいつも言ってることだけど、あんまりうん信じてない。だからレナの携帯でアプリどれぐらい時間使ってるか見れるじゃん。だからゲームしてる時間1日4時間とか5時間だよ。いやそれは仕事終わってからということだよ。なのでだって俺いつも扉開けるときゲームしてますよこうやって。だから YouTube を見てるよって。だから YouTube は仕事だよって、研究だよ。それ多分解決できませんよ。解決できません。喧嘩になるだけだよ。皆さんどっちが悪いと思いますか。明らかに社長です。私にも迷惑だけど隣の人にも迷惑なことをタカがよくやってます。隣の人にも迷惑？はい。夜中にルンバを回すことはすごい迷惑だよ。回しますね、たまにね。でも僕らの部屋って角部屋だから、で、こっちは誰も住んでなくてこっちは住んでるけど、ルンバってそこまでうるさくないからね。いや、私にはなんかすごいうるさく感じる。多分、うん、まあ隣の人誰も文句言ってないから大丈夫だと思うけど、うん、ルンバってそんな、私にはすごいうるさいんですけど。夜こう見て部屋が汚いなと思ったら、おし、ルンバってなるじゃん。それは今後朝見て汚いなと思ってほしい。朝は仕事してますからね。お互い在宅で仕事してるので、まあね、ルンバ回ってたらミーティングうるさいじゃん。後ろでルンバウィーンってなるから。でも夜もうるさいよ。じゃあまあこれからは夜は3日に1回ぐらいに減らしましょうか、ルンバの頻度。今基本毎日回してますからね。なるべく夜には回さないようにしましょうか。8時まで回してください。夜8時ラストオーダーで。ラストオーダーで、はい。じゃあ私から言わせてもらいますけど、よろしいですか。はい。レナ社長が毎日シャワーに浴びないということです。特に冬とかね、外に出ない時とかね、シャワーに浴びないという、こう日本人とドイツ人の文化の差だよね。だいぶ毎日のようにシャワー浴びるようになってきましたよ。でもまあ俺がうるさいから。うるさいから。日本人化だんだんしてきて、一応毎日浴びるようになったけど、家を出ないと全く汗もかかないし臭くもならないし髪の毛も綺麗なままだし、なんで必要あるのという。いや、この気持ちの問題じゃん。一日過ごして汗は出ないけど、な、汚れは出るでしょ。洗い流して寝るという日本の文化ですよ。の、いらない。だからここは日本とドイツの文化の違い、うん、育ちの違いあるかもしれないけど、でも日本人からするとやっぱ毎日入った方がさ、さっぱりするじゃん、気持ちいいじゃん。だからめんどくさくない？入ってください。入ってください。めんどくさくない？入らなくてもいいや。じゃあ、あれだよ、シャワーに入って扉閉めて10分ぐらい中にいて、そしたら俺入ったなって思うじゃん。それが大事かもしんない。嘘でもいいから、そう演技してシャワー入って、でシャワー流して体当てなくていいよ。壁にザーッと上げといて。すごい水の無駄。それでもこっちで私の時間の無駄。気持ちの問題で解消するから。ノーノーノー。何が違うか分かる？こっちとこっち。頭の良さ。この中の同じ髪の毛が長いから乾かすのがめっちゃめんどくさいんですよ。でも日本の女性は毎日入ってるからね、多分。どうですかね、皆さん入ってますよね。教えてください。どんどん大変なことになりますよ。タカが私とキスしてくれないこと。出ました。日本人ですからこっちは。外国人ですからこっちは。外国人はだって毎日キスしてるもんね。毎日キスしてるもんねじゃなくて、毎日何回かキスしてるよ、うん、朝起きてチュー、お昼休憩チュー、仕事終わったらチュー、仕事どうだったチュー、今からシャワー浴びるよチュー。だからキスしろ。日本人はそこまでキスしないから。だから愛情表現、どうやってそのお互いのなんか好きだよ、私は、うん、あなたと一緒にいたいよ、私はあなたが一番大事な人だよということはどうやって伝えるの、日本人は。ん？ちなみに女性の方はどうですかね、日本人で。別にキスしたくないんですか？毎日さ、30分おきにキスされたらさ、鬱陶しいと思いません？皆さん。どうします？30分おきにこれ出てきたらどうします？キスキスモンスター出てきますよ。やばいですよ、はい。キスして。で、愛情表現はだからキスとかさ、そういう軽々しいもんじゃないじゃん。愛してるよっていうことが大事なわけじゃないじゃん。まあ、大事だよ。あ、大事。プロポーズと結婚式でしか聞いたことない。ここだっていう時に言うから言葉の重みが出るんだよ。その愛してるってどれぐらいの力込めて言ってるってなっちゃうよ。大丈夫、力入れなくても。あ、そうなの。はい。あ、じゃあ愛してる。ありがとう。
愛してる。嬉しい。じゃあ分かった、俺ここに愛してる録音しとくから朝起きたらこの録音聞いて、それが一番いいよ。どうです？ NO! あと1日5回キス。あ、じゃあレナが寝てる時にこう。の、それは今やってることだけど、私は気づかないよ、そんなこと。だからそれだよ、私の次の不満。え、たかが私は寝てる間に優しいことしかやってない。こうキスしたり、こう寝てるなーと思って、寝てるなーと思って、こう、うるさいさ、口がさ、動かないからさ、寝てるなーと思って、可愛らしいなーと思って、喋らなければ可愛いし、愛してるよってこっちも思うし、ここ喋るからさ、うるさいのもここ喋るからさ、皆さんどう思いますか？関係ないはずだよ。で、次のことにもつながるんだけど何個連続で言うの？タカが私のこと好きだったらもっと私とドイツ語喋ってるのに。ドイツ語問題出ましたよ。はい。でも僕毎日30分勉強してますからね、今。でも私とコミュニケーションをしてくれませんので意味ありませんよ。じゃあレナとドイツ語喋っても教えてくれないもん。コミュニケーション練習が一番大事だよ。全部間違ってる文章でもいいよ。あ、そうなの？伝われば。俺一個言えるよ。ヒビベリー。あーあー、みんな見るのやめるよ。こいつアホやんなって。だからよく言われますよ、道を歩いたら日本人に出会って、うん、何イヒリベリーして。そうだよ。おかしくね。まあでも知ってくれてるだけ嬉しいよね。ありがとうっていつも言ってます。次の私の不満は朝です。レナ社長がいつも何時にアラームを鳴らすと思いますか？皆さん。ああ、7時。何時ですか？何時に起きますか？7時半。はい。なんで7時に鳴らすんですか、アラーム？俺7時に起きますよ。で、7時半にもう一回鳴らすからもう一回起きますよ。俺の朝の睡眠の質がどんどん低下してますよ。7時半に起きるなら7時半に鳴らしてください。いや、もうそろそろ起きようかなっていう気持ちの。 No, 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 no. いやいや、イヤホンして寝て。あ、タカがイヤプラグで寝て。あ、でも寝てたよ、昔一人でバックパッカーとかやってる時。あ、まあ、それは共同部屋でみんなでさ、はいはい、旅人と寝る時はうるさいからイヤープラグしてたけど、はい、家で寝てんのにイヤープラグしてたらもうストレス溜まって頭おかしくなるよ。皆さんはどうですか、一緒の部屋に寝てる方が同じタイミングで起きるんですか、それか別のタイミングで起きてお互いを起こしてたりするんですか？だからもしかしたらそういう夫婦はもう部屋を別にしてるかもね、起きる時間が違うから。あ、禁止。いいこと今自分で言ったね。朝起きる時間が違うから、俺のベッドとレナのベッドを分けますか？離婚。10回鳴らしてもいいよ。一緒に寝ないなら離婚。それかもっとちっちゃい音にするとかね、アラームを。なんかそんなうるさくないよ、私のアラーム。うるさくないけど毎回起きるよ、ね、7時だなーって思うよ。朝やし。でもう一回寝るじゃん。あ、ね、7時半だなーと思うよ。で、レナが出てくるじゃん、部屋から。やっと寝れるわってなって、また1時間ぐらい寝て。30分後に私は、着替えて、パジャマを部屋に入れたら。あ、その時も起きるよ。扉からって開けるから。朝は戦争ですよ。次の不満がこちらの部屋にあります。どんだけあるんですか？ 2 つ。あと2つもあるんですか？はい。ちょっとどいて。これですよ、こっち。服。服。服を壁にかけるのが不満です。こっちも不満ありますよ、そしたら。レナ社長は服を脱いだら地面にペッと置くでしょ、あれ問題ですよ。ルンバが動いた時にルンバが巻き込みますよ。で、何をかけてるかというと、ジャケットだよ、真夏ですよ、ジャケット一切使わない、なんでしまえないの？あ、だからしまえばいいのか、あれも。あ、なんかそれって思いつかないのがすごいことだ。だからレナがもうしまっときゃいいんじゃない、クローゼットに。はい。だからレナも脱いだ服はどっかにかけるか、どっかの机の上に置くかしてくださいね。はい。はい、解決しました。俺の最後、これは食事に関することです。もう心当たりありますよね、確信犯さん。何が？わかりますか？わからない。いつもレナお腹いっぱいって言うじゃないですか。お腹いっぱいだから。お腹いっぱいと言って、はい、私一口だけ食べるから一人前でいいよって。で、俺一人前頼むじゃん。そしたらレナ一口食べるじゃない、はい、止まりませんよ、その後半分ぐらい食べますよ。それはでもタカが勉強しないからっていうもん。だから俺は2人前頼めばいいんだね。俺らがお腹いっぱい一口しかいらないよと言っても、俺は2人前頼めばいいってことですね。でもたまには本当にお腹いっぱいだから、でタカが2人前を頼んで、その後で私に文句言われるよ。そうだよ、それもあったりするよ。そうだよ。本当にお腹いっぱいの時はお腹いっぱいでいいよ。お腹減ってる時にお腹いっぱい、私は一口しか食べないよと言わなくていいよ。そういうことがよくありますよね、皆さん。私だけじゃないんですよね。人のご飯をこうかっさらって食べる人はあんまいないよ。人のご飯が料理美味しい。まあ確かにそれは美味しいよ。あとは私のものは私のもの、うん、でもタカのものも私のものだから、うん、この人やばいですよ。皆さん結婚する相手はちゃんと考えましょうね。もう遅いですけど。
最後は本当のすごい不満の不満です。部屋着あるじゃないですか。タカが部屋着あります、はい、もちろん部屋着ありますよこちらの部屋着にあるんですけど、部屋着パンツ、はい、僕の大好きな部屋着パンツ、はい、いつ買ったのこの部屋着パンツこれ大学生の時もう10年前ですまあ色とかでもいろいろ分かるし、こっちでもなんかすごいあの見えるよ、穴が開いてますよ。一番気持ち悪いのが何ここだよ。お尻にめちゃめちゃ穴が開いてるよ。こっちで、あっちで、いろんなところで穴が開いてますよ。文句ありますか？新しいズボンが買えるお金あげますので、物を大事にする俺のやつを捨てるな。これ俺が一人でヨーロッパ一周した時に履いてたパンツですよ。この捨ててください。 No No No、 これはもう俺がおじいちゃんになるから履き続けますよ使わないものを他の人に回すとか、うん、なんかあの無駄をしないとか、とてもいい文化だと思いますよ、ね、リスペクト。でもどこかのタイミングで捨てるしかないですよ、うん、じゃあ飾っとこうか、これあそこにもう履くのやめて、飾っとこうか、ヴィンテージで。の、ヴィンテージじゃないし、これはただただのゴミです。じゃあ新しいの買ってくれますか？あげる。お小遣いくれますか？買ってあげます。お小遣い買ってあげる。じゃあまあこれは取っとくとして、もうこれは捨てるとして、レナに新しいお小遣いをもらって部屋着のパンツを買います。これ捨てたらもう激怒しますよ、タカさん。捨てたいです。隠します。物を大事にする精神は僕は親から学びました。はい、はい、隠します。他にもあった？まあ、ありますよ。ありますどんどん今話してる間に出てきますけど、動画が終わらないのでもうやめますよ。あ、OK。皆さん好評であれば第2弾作りますよ。はい。私はでもだいぶリフレッシュしましたよ。あ、言いたいこと言ってね。俺ストレス溜まってますよ、今。私もタカがいたことはこっちに入ってここで出たからもう。覚えてますか？覚えてない。4つか何個か分かんないけど言いましたよ。覚えてません。俺もレナの7個か8個全然覚えてない よ。でも大丈夫、あの言い切れたからよかった。ここはホッとします。じゃ定期的に僕らこういう動画出しますね、はい、皆さんの前でお互い不満なことを言ってストレス解消するという、皆さんそれに付き合ってください。そうだね、はい、はい、こんな動画はここで終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタンを押してくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。バイバーイ。バイバーイ。あ、よし、発声です。あ、したいよ。はい、行きます。俺手やったっけ、いつも。行きます。はい、皆さんこんにちは。私だったっけ、ね、何が何年やってきてるんですか、YouTube を。行きます